埼玉県所沢市の狭山自然公園です。この公園は狭山湖を中心として東京都と埼玉県に広がっているということなんですね。この人造湖、昭和9年に完成したというんですけれども、その時植えられた桜が大きくなって立派になっていたんですね。ところが戦後このダムをですね改修するということで、やりかえた時に多くの桜を切ったようなんですね。そのために今行ってみても古木がずっと並んでいるというそういうイメージではなかったです。ところがこの公園はですね、東京とか埼玉の大都会の近くにあって、自然を味わってゆっくりするのにいいところなんじゃないでしょうか。